はい、タヒデラ。それではですね、チベット語初級のアンド版、アンドの言葉のレッスン2を始まりたいと思います。はい、それではですね、前回も、前回、はっきり、しっかり、読み上げて、皆さんもしっかり、はっきり勉強していると思います。最新数値ですね、聖母の30個ですが、今日も1回読み上げたいと思います。が、か、が、が、じゃ、ちゃ、じゃ、にゃ、た、た、だ、な、ば、ぱ、わ、ま、ざ、ざ、ざ、わ、しゃ、さ、あ、や、ら、ら、は、さ、は、あ。はい。それではですね、一つの文字で、意味あるですね、何個の文字を紹介させていただきたいと思います。こちらですが、がですね、がというのは柱の意味ですね。がのが、柱の意味です。かはお口の意味です。がは私の意味ですね。じゃはお茶の意味です。にゃ、魚の意味。た、誇りの意味。なは病気の意味ですね。ぱ、お父さん、父の意味ですね。まは、お母さん、母の意味です。さは熱い意味ですね。さ、熱い意味。は、狐の意味です。しゃ、帽子の意味です。さ、食べる、食うの意味ですね。やというのは、キス、一つのことは、やというんですね。チベットでは。チベット語では。ははお肉の意味ですね。さは土の意味です。はい、今日も今日の大事な、タイトルとしてはですね、ヤンジですね。ヤンジを主にして、勉強していきたいと思います。それではですね、一回読み上げます。各个先知认为なる。各个先知認為なる。はい、それでは次、参りたいと思います。最初から読みますね。がくく、がしんちく、がのいき、がなるく、かくく、かしんちく、かのいき、かなるく、がくく、がしんちく、がのいき、がなるく、がくぐぐ、がしんちぐ、がのいぎ、がなるぐ、じゃくぐち、じゃしんちち、じゃのいち、じゃなるちゅ、ちゃくぐち、ちゃしんちち、恰容易气，恰那如处，恰个个这，恰心之这，恰容易记，恰那如处，にゃ个个にゃ，にゃ心之に，にゃ容易に、にゃなるにゅ。下のこれですが、この中の、言葉の意味ですね。言葉の意味という単語ですね。単語の意味をこちらで、教えて差し上げたいと思います。語は、がなる語は、語は川の意味です。がなる語、顔、語というのは顔の意味ですね。がなる語、語というんです。がしんちぐは、がは泣くの意味ですね。かしんちく、おじさんの意味ですね。おじさんの意味。はこは、がなるこは、はわかるの意味ですね。がなるご、は、は恥ずかしい意味ですね。チャーシンチチお水の意味ですね。チャーシンチチお水の意味ですね。にゃくにゅ、にゃ
太陽の意味ですね。太陽の意味。にゃまという意味ですね。じゃあなるじゅう。じゃじゅう。にぎやかの意味ですね。じゃじゅう。じゃあなるじゅう。じゅう。お兄さんの意味ですね。お兄さんの意味。にゃくにま、にま、さわ、ちゃのいち、にま、さわち。にまというのは上のこれの太陽の意味ですね。さわちというのは、暑いという意味ですね。だから、にまさわちというのは、日が暑いですというね。夏の時は日は暑いでしょう。にまさわちという意味ですね。は、にゃくに、はに、はにというのは、はに、親戚の意味ですね。親戚の意味ですね。が、じゃ、にゃなるにゅは、がじゃにゅは、ガチャニュはというのは工具を買うの意味ですね。ガチャというのは工具。家庭の、工具の意味はガチャという意味ですね。ニョワというのは買うの意味ですね。ガチャニョワというのは、工具を買うという意味ですね。はい、大哥的、大星期的、大容易的、大なると、大哥的、大星期的、大容易的、大なると、大哥的、大星期的、大容易的、大なると、那哥呢、那星期呢、那容易に、那なるの、八哥不、八星期不、八容易比、八なる不、八哥不、八星期不、八容易屁，八那路铺，哇哥哥我，哇星期五，哇容易为，哇那路五，马哥哥么，马星期么，马容易み、马那路mu。単語の意味。とは、たなるとは、とは、ハンマーの意味ですね。じゃに、じゃなるに、じゃに、じゃにというのは、茶碗の意味ですけれども、木材で作ったの茶碗ですね。陶器の茶碗だったら、ジャニーと、チベットではジャニーと言わないですね。ジャニーというのは、木材で作ったの茶碗はジャニーと言うんですね。大信者的は、的はというのは、煙の意味もあるし、タバコの意味もあります。的はというのは、他哥的、が信じく、たく、紐の意味ですね。靴の紐とか、服の紐とか、たくは紐の意味です。大哥的山容易し、的し、山の意味と書いてるんですけど、本当の山の意味ではなくて、的しというのは、あるいの山の名前ですね。だから、あるいの山の意味です。ガンタシというの意味ですね。ガンタシというのは、雪山、タシという山の意味ですね。タシ、なのに、にというのは顎の意味ですね。人の顎の意味ですね。人というか、動物でもには、顎の意味ですね。バーグブ、バーシンジェ、バーグブ、バーグブ、ブブ、蓋の意味ですね。ごめんなさい。笛の意味ですね。ビーという、笛る、笛の意味ですね。ブブ、笛の意味。マーグム、人の意味ですね。ムは人の意味ですね。人はムという意味です。ワシンチはなるも、女の子はムという意味ですね。それなら、男は何と言うんですかというと、ワシンチはだけの時、だけの時、男の子はワシンチはですね。男、ワシンチはとなるも一緒に、組み立てると、もは女の子の意味ですね。の意味、火の意味ですね。の意味、みは火の意味。
パーシンチパーはなるを、パをお兄さんの意味ですね。兄ちゃんの意味ですね。はい、次参りたいと思います。这个字、这星期字、这容易记、这能入住。这个字、这星期字、这容易记、这能入住。这个字、这星期字、这容易记、这能入住。我个我，我星期我，我容易会，我能入住。下个是下星期是下容易是下能入住。下个是下星期四下容易是下能入住。二星期二二容易一二能入五。下个月下星期一下容易一下能入四。下の単語。なるに、ざなるず、にず、インコの意味ですね。ざくず、かしんちく、ずき、ずく、ねずみ。すは、さなるすは、僕の塔ですね。僕と。すは、やしんちゆ、まなるむ、いむ、鹿の意味ですね。やしんちゆ、まなるむ、いむ、鹿の意味。あなるう、ま、おま、おまというのはミルクの意味ですね。あなるう、ま、おま、ミルク。やくゆ、かのいき、ゆき、文字ですね。文字。ゆきの意味は文字、の意味ですね。はい。らくる、らしんちる、らのいり、らなるる。らくる、らしんちる、らのいり、らなるる。はくふ、はしんちふ、はのいひ、はなるふ。さくす、さしんちす、さのいし、さなるす。はくふ、はしんちふ、はのいひ、はなるふ。あくう、あしんちう、あのいい、あなるう。下の単語。茶、らしんちる、茶る、ま、茶る、ま。みかんの意味ですね。みかんの意味。がしんちく、はしんちふ、ぐふ、りんごの意味ですね。りんご。さなるす、は、すというのは葉の意味ですね。らの入りは、あるいは、希望の意味ですね。らなるる、ま、ろま、葉っぱの意味ですね。ろま、木の葉っぱとか、野菜の葉っぱとかの意味は、ろまという意味ですね。らくる、まなるむ、るむ、絵の意味ですね。るむ、絵を描く。るむるというんですね。絵を描く。るむる。らくる、まなるむ、るむは絵の意味ですね。はい。それではですね、ここにはですね、チベットでは大変有名な、学者、サチャバーですね。サキャ格言、サキャ格言ですが、その中での一つの、ことをここに書いて、意味、を教えていきたいと思います。はい、最初はですね、一回読み上げます。キパスホビティナド、ディヴルドラキムス、ディワチョンラチャパティ、チェンビディワトマス。何の意味でしょうというと、学習は苦しいよ。一生懸命努力しないといけない。毎日気楽に過ごしていると一生でも大した学者にはならず、大した学問を得られることはできないでしょうという意味ですね。小さいな、気楽を望んで、怠っていると、勉強するとき怠っていると、大きな楽を得られることはできませんという意味ですね。はい。
そういう意味で、本気でチベットを勉強したい方はですね、しっかり、こちらの反動版のチベット語をしっかり、復習するようにしてくださいませ。はい、それではですね、繰り返し勉強してくださいませ。それではまた会いましょう。